バンバンザイ、ギュジです。ミユです。はい。まあ、今日なんですけど、ルナがちょっと今別のお仕事に行ってて、私たち2人だけで企画を取っていこうと思ったんですけど、はい、なんかあの有名な企画があってですね、ウーバーイーツ揃うまで帰れません。もういきなりシンプル。まあ、それをやっていくんですけど、はい、結構あのウーバーイーツバンバンザイのハウスでね頼むじゃないですか、うん、だからお互いに結構好みを知り尽くしてるというか、まあまあまあ確かにね。とりあえずウーバーイーツを一緒に頼んで揃ったらもう企画終了だよっていう、オッケー、シンプルな企画やっていこうと思います。ウェイということで早速やっていきましょう。はい、じゃあ早速ですね、はい、頼んでいこうと思うんですけど、うわ、どうしようかな。うちらってさ、食の好みが全然違うんですよ。そうなんだよね。でもさ、お昼頼むってなったらさ、同じお店で頼むじゃん。いや、まあ確かに。そう、だから合う気がする。ミユは大体これだなとかあるもん、ね、うん、あるある。私はこれにします。はい、OK です。俺もこれかな。 OK、 頼みました。はい、じゃあちょっと商品来るまで待ちましょう。はい、私もうそろ来ますよ。俺もあと5分ぐらいよ。え、一緒やん。いやでもね、俺結構ね、ミユのことを理解してる側からしたら、うん、一発目はやっぱり早く来てほしいから、うん、早く来る系のウーバーだということを信じてる。あー、まあまあ、あながち間違いではないけど、まあ、それよりも私はもう、いつも食べてるものとかをさ、そういうので揃えた方が嬉しさ倍増する。朝とかね。朝とかね。朝とかね。うわ、待って。終わっちゃうぞ。終わっちゃうぞ。俺行きます。ね、私のかも。嘘でしょ。届いてる。え、俺もだよ。到着した？うん。え、待って、袋一緒だよ。だよね。一回出す。せーの、ドン。待って、ワンチャンあるぞこれ。単品？単品来た。せーので、おー、おー、味じゃん。言う、せーので。待って、これ雲だよね。うん、いっせーので、ツナマヨ。いや、すげえよ。ちょっと落ち込むの早いよ。1個前でこれはすげえ。いや、マジで奇跡起きたと思った。え、やばいね。ガチで嬉しい。うわ、梅か。こちらなんですけども、私たちがいつもお昼とかに頼むおにぎりですね。そうです。まあ、普段の私たちだったら OK しちゃうけど、うん、さすがに一発目でここまで揃う奇跡が起きたから。いや、ほんとね。ちょっと味まで揃えよう。 OK、 次はいただきます。いただきます。うーん、おいしい。うまっ。うまい。いや、最近ミユさ、うん、めっちゃ YouTuber 周り繋がってない？繋がってるって言いたくないけど友達めっちゃ増えたよな。ありがたいことにね。なんかミユは結構そのブランディングだったじゃん。 YouTuber の人とあんまり仲良く、なんかいないみたいな。うん、いないと思ってた。めっちゃ増えたよな。自分が視野狭いだけだったかもしれない。あー、なるほどね。自分の中で勝手にさ、あるのよ、どう喋ったらいいんだろうみたいな、から偏見みたいな、自分の中で偏見があって関われなかったんだけど、マジでいい人すぎて、自分って本当視野狭かったんだって思ってね。みんないい人よね。うん。しかも共通の友達もいるけどさ、うんうん、俺があんまり知り合ってないっていうかさ、そっち系ミユ多いよね、うんうん、R ちゃんとかも俺会ったことないしさ。あー、 R ちゃんとか、まあ、キリちゃんとか、うん、仲いいですね。キリちゃんも俺本当に2回しか会ったことないし。でもめっちゃおもろい話していい？いいよ。俺キリちゃんと1回会ったことあるんですよって言ってたじゃん、うん、キリちゃんにさ言ったらさ、覚えてないよって言ってたよ。いや、そらそうやろ。あん時の立ち位置は、うん、俺がキリちゃんのオフ会に行ったファンみたいな感覚だったから。あ、ファンなんだ。そのレベル。いや、それを言わないと。オフ会で会ったの、うん、で、俺本当に激推しだったからさ、ゆり、うん、ちゃんが TikTok やってたから、うん、俺らも TikTok やってみようって言ってバズったの。すごっ。で、そのイベントみたいな感じで、うん、大学1年生の時にゆり、うん、ちゃんに会って幸せにしたんだけど。マジで可愛いよね。だってその時19歳だよ俺。初めて会った時。そうなん。うん、ここ持って帰りたくなっちゃうね。いや、もう持って帰りたい。うん、怖い。怖いし。じゃあ聞くな。お前、俺が絶対持って帰りたくなるように言っただろ。持って帰りたくなる。あと誰だ、ミユが仲良くなった周り。なごみちゃん。あー、確かに。なごみちゃんとはめっちゃ頻繁に会うってわけじゃないんだけど、ちょっと何かあった時に会ったりするみたいな。定期的。いいよね。めっちゃそういう関係。合ってるもんね、結構、うん。なんか私が仲良くしていただいてる方たちの共通点ってさ、昔から知ってる感じがするの。あ、そうなんだ。じゃ、うん、懐かしい匂いがした。懐かしい匂いがした。正解。そう、それな。だからなんかね、会ってない期間が長かったとしてもそれを感じさせないって感じがするんだよね。ちょ、今のうち次のを頼んでおこう。ウェッセウバーイーツは意外と長い。ウェッセ。もう店は絞られたんで、味よ、問題は。そうよな、味が合わないから私たち。いや、しかもさ、どっちに合わせに行くとかが問題なのな。いつも食べてるやつ食べたいな。オッケー、頼んだ。じゃあ自分に従います。はい、頼みました。待ちます。あ、食べよう。
さ、うん、動いてなさすぎてさ無駄な動きしたくなるときない？いや、たまにある。あるよね。来ました。あそれそれ。あ、そういうことや。それそれ見ましょう。はい。まあ、ここまでは一緒ですから。うん、一緒だよね。なんで隠したんだよ。味です。はい、いっせーの。おかか。肉そぼろ。おかかやろ。肉そぼろやろ。お前食ってるやんけ。肉そぼろは私食べてないよ。え、ルナだよ。ルナか。やめて。これあれやで、彼女とかだった場合しらばかくと。じゃあ俺浮気してるやつやん。違うんだけど、肉そぼろじゃないんだけど、いつもうち。あれ、そうだっけ。え、誰。いや違う、え、待って、なんだっけ、いつも食ってるやつ。他なんだっけ。おかかか。おかかだよ。あ、じゃあ俺それ肉そぼろに見えてたんだ、ずっと。いや、お前言い訳うまっ。言い訳うまっ。ちょっと見えるし。こうやって23年間生きてきました。お前浮気してたの。浮気したことあるやつやん。じゃああるあるある。ないだ。食べますか。おにぎりのいいところってさ、うん、なんか仕事するとかの時にさ、うん、こうやって食えるからいいんだよ。あ、ちょっとわかる。行儀悪いけど、マジでわかる。そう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 。つうかさ、行儀悪いって誰が決めたの。そんなのもさ、知らないのにさ、そいつが行儀悪いって言っただけで、その声が行儀悪いって思うのおかしくねって最近めっちゃ思うんだけど。え、ひねくれすぎじゃない。だってさ、箸の持ち方なんて食えればどうでもよくない。言われたことあるでしょ、箸の持ち方やばいって。めっちゃコメントでね。だから今日おにぎりなんだよ。でも俺多分おにぎりの持ち方も言われると思う。俺結構特徴的なんだよね。食べてみて。いいよ。初めて見た。不安定すぎでしょ。うん、うん、うまっ。安定なうまさ。マジうまっ。あ、おかかか。似てるからオッケーにする。まあ実質肉そぼろもおかかみたいなもんやろ。そうですよ。うん。いや、あんた止めないと。最近さ、ちょっと聞いてくださいよ。最近なんかもう一つの一つの言葉にすぐになんか情が入ってしまうというか、褒められたら上がるし、アンチ来たら悲しいし、気分の浮き沈みが激しくなってきて。なぜ浮き沈みが激しいか分かりますか。自分だけで結構やって他の人と交流をあまりしないことが多いからです。それはどういうことですか。例えばですけど、人に会う機会を設けるとか。そんな技師でもちゃんとさ、いいねはちゃんとしてるよね。本当にちゃんと。そうなんだよね。そう、なんかあの、私たちには大臣というものが設けられてて、うん、まあ、これはその人が全てやるとかじゃなくて、その人がリーダーとなって SNS を動かすっていう大臣なんだけど、私はインスタグラム大臣、技師はツイッター大臣、ルナは TikTok 大臣で、 YouTube 大臣が3人なんですね。で、 YouTube のコメントとか、誰がいいねしてるんですかみたいな質問いただくんですけど、あ、ね、それは結局みんな入ってるんで、その時に見た人が結構コメントいいねするようにとかしてます。なんか結構ランダム性だよね。本当にそうだね、うん、でもできるだけたくさんの人のいいねを押せるようにはうちらも頑張ってます。そうだね、うん、あとね、インスタの DM あれとかもみんなでいいねして、うん、バンバンザイの、うん、最近インスタも DM 俺返すようにしてるもん。めっちゃ本当。ちょっとインスタ手入れ始めた俺。バンバンザイのインスタで返してくれてんの、うん、自分のインスタ。昨日リアル4時ぐらいまで300人以上返しちゃってる。すごい、めっちゃ頑張った昨日。次頼みますよ。はい、俺ね今ね、ちょいい一回もう当てたいんだわ。うん、いいよ。一回オプション攻めない。マジで絞られるよ。え、本当に当てるよ。俺も当てれる。ガチ。うん、まあ、いつも僕らね、はい、おにぎりはもちろん頼むんですけど、はい、オプションでなんかつけれるサイドメニューみたいな、うん、それをつけれるから、ちょっとそっちで攻めようかなと。いけるだろう。そうしようか。俺は絶対にいける自信がある。じゃあもう次でラストだね。もうオッケー。じゃあ頼みます。私も頼みます。来た来た。いいよ。じゃあ俺から行く。うん、まず目つぶるわ。オッケー。やばい、もうそろそろお腹もきついぞ。僕が頼んだのこちら、でーん、唐揚げ。あーなー、すごい。今度絶対おにぎりのサイドメニュー唐揚げなんすよ。目つぶってください。ギシよく頑張った。あなたは私のことをちゃんと見ているわ。だろ。では私が選んだ商品はこちら。ドン。え、すごくない？逆にこの入れ替わり。俺サイドメニュー絶対味噌汁なんすよ、うん、私は絶対唐揚げ。じゃあしょうがないか、頼んだものを自分で責任持って食べよう。昨日唐揚げ夜弁、唐揚げ夜弁当だったんだよな。あ、夜、昨日夜唐揚げ弁当だったんだよな。どういう日本語してる。昨日唐揚げ夜弁当だったんだよな。いや、あげるよ、あんた唐揚げ好きだから。いいよ、食べないよ、頼んだんだから。いや、あげるよ。いいって言ってんじゃん。いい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 って言ってんじゃん。遠慮すんな。何よ、貸した。マジ、じゃあ味噌汁あげる。本当に、うん、ありがとう。はいよ。いただきます。はい。うん、うん。じゃあさ、この話しよう。 EGCT。 あー、お疲れ様でした。お疲れ様でした。
そして来てくださった方も、配信を見てくださった方もありがとうございます。楽しかった。いやマジね、楽しかったし、自分たちってこんないろんな人に愛されてんだなって思ったのが、うん、もう観客はもちろん、うん、TGCT の同じ演者の中でも、うん、俺らもう写真撮ってくださいみたいな、ね、言ってくれたね。マジ嬉しかったよな。めっちゃ嬉しかった。あれはミスコンの子たちとかミスターコンの子たちがさ、うん、みたいな、うん、で俺言っちゃったもん。もうミスコンの子こうやって歩いた時にさ、めっちゃこうやって頑張れーって言った。もうめっちゃいいやつ。多分引かれた、めっちゃ。でもさ、当時さ、TGCT 何人だっけ、俺ら一番最初に行った50万人ぐらいだよ、多分、うん、50万人ぐらいの時なんて、そんなさ、頑張れーなんて言えないポジションだったじゃん。まあそうだね、50万人のうちらがさ、ミスコンの方たちとかにさ、頑張れー、大丈夫、緊張しなくてとか、バカちゃうって思うよね。でもなんか、そこまで、うん、やばいやばい、疑似だみたいな感じ見てくれるからこそ、うん、俺も言えるなって思って行った、うん。でも幸せだなって思いました、本当に。マジ幸せだったよね。ね。でもちなみに一個言いたい。TGCT の時に、マジでルナが面白すぎて。私一回目に、ルナと二人でラーメンを歩くみたいな、うん。なんだけど、当日ギリギリで、うちらも服のね、試着とかするのもすごいギリギリになっちゃったりとかして、もうみんなが時間ない状態だったの。で、それで、まあ、ルナと着替えて並ぶじゃん。でさ、ステージ登場する前にさ、何番目ですね、みたいな言われるんだけど、私たち二人で歩くもんだと思ったから、ポーズも決めてたの。はい。そしたら、私が7番目でルナが8番目で一人ずつ歩くってなったのね、うん、でさ、そこでうちら初めて知ってルナがめっちゃお腹痛いみたいな言い出してなんか、うんこみたいな、うんこ言っといてよみたいな言ったら、うん、なんか汚れるんちゃうかなみたいな言って、まあ、行かないのね。で、もういざステージ本当に真裏ラーメン来た時にみゆちゃん待っててなとか言い出して、ラーメンに待つもないじゃん、正直も歩くしかないんだから。で、じゃあルナ私の後についてきてねみたいなノリで言ってさ、下こう歩きますって、緊張してんだろうなって思って、最後のカーブしてうちらが見えなくなる瞬間のところで、みゆちゃん待ってよやってきてバカじゃないのみたいな。いや待ってたらダメじゃん。いやそう、え、待てないよみたいな、うん、言ったら、いや待ってぜって言うたやみたいな言い出してバカな、めっちゃ可愛かったの、本当にバカな、もうめっちゃおもろすぎて。その後もね、3人で歩いた時もね、そうだよね。3人で歩いた時にさ、俺の後ろだったんだけどさ、岸君待ってあのランウェイで待ってるって行為ある、逆にルナってなんないじゃん絶対。あいつずっと歩きながら待っててやー待っててやーってあいつ言ってくる。いやあれおもろいよな、めっちゃおもろかった。意味わかんないんだな、ランウェイで待ってるって行為、ほんとにそうだね。じゃあ次頼もう、今のうち、はい、でももう限られてきてるよね。次はおにぎりで勝負する。おにぎりでいくよ俺は。オッケー、頼んだよ。もう俺も頼んだ。よっしゃー、ごめん聞け何言って、終わったって終わったって今サインしてんだから顔認証で。いやこいつダメ何あ、来たあーもうおもろい。ほら、もうここまで一緒、もうこれで分かった、うん、違う、え、違うの、うん、おいなんや、明太子、うちは昆布や、おいお前さ、もう終わりや。俺明太子取っておいてたん。明太子はね、頼まん、自分では。くわ、え、あれ正直どうだった、うん、サンタさん登場ドッキリやばかった。あれやばいよな、マジでやばかった、余韻が消えない。いやね、うん、推しと会えることってあるんだなって思った。推しは推しのままかと思ってたから。うん、でも田中さんとかもあったでしょ。うん、それどうだったの。自ら推しに会いに行ってたけど、ああいうのさ、私あんまりさ、自分がすごい好きな人とかに自分から会いに行ったりとかできなかったの。 AKB とかも握手会行けなかったし、でも田中さんの場合は自分から行ったじゃん、だからなんか覚悟ができてたんだけど、カンタさんは来てくださったじゃん、うん、覚悟ができてなかったのね。あー、まあ確かにね。もうだからもう追いつかないし、言葉も出なくて、終わった後に実感湧いたって感じだった。何、今すごいことが起きた。何、この話全然入んなかった今。なんかね、よだれが出る線みたいのがね、うんうんなんかすごい今不思議な感覚だった。あの歯医者とかでさ、よくよだれバーって出るじゃん、あんくらいよ、うんうんうん。しかもこういう感じじゃないの、うん
なんか初めてだった今。なんちゅう顔してんの。どこだっけ唾液腺って。ここか。うん。で？なんかいた。どういう風に出たの？ん？どういう風に出たの？うんうん。マジそうやって出た。もう一回やんねん。出せねえよ。本当に人生に今までにない感じ。違う。もう一回そのどういう風に出たかってだけ。なんで？ね、俺が面白いみたいになるからやめて。今の会話そんな面白くないから。ガチで出たんだって。もう無理だよ、お前無理。もう一回やって、こいつね、毎回もう一回やってって言ってね、俺が面白くないみたいにさせんの大好き。違う、なんでもう一回やって。マジ無理。まだ汗からが、いや、あの顔が離れない。もう今回だけ、え、ラスト一回だけお願い。もうもうやんない。はい、次の会話行きます。じゃあ一回だけ、もう絶対静かにする。次回もう絶対静かにするから。いや、忘れのうちに。お前も、あ、もう買ってもらえない子供みたいにやめて。はい、買わない。あ、水もう一回やって。はい、もう買わない、行くよ。はい、そうやってやってますと。ねえ、もう一回やった。ねえ、お願い。ねえ、もう一回、もう一回やって。ねえ、もう一回やって、お願い。ねえ、ほんとにお願い。ねえ、うん、ありがとう。一回だけやって、うん、ちょっとさ、マジ使わなくていいから、使わなくていいから、一回だけやって。ほんとにもうしつこい。次の話題行こう。ちょっと、一回だけ、ラスト一回だけやって。あの顔もう一回見たい。ラストね。うん。ガチなんやって。面白いとかじゃないよ、もうガチなんやって。久しぶりに思わなかったわ、こんなに。うちさ、またさ、季節のさ、変わり目に車模様替えしたんだよね。うん、めっちゃおしゃれになった、お家。写真送るわ。ちょうどないけど今、家帰ったら。うん、てかさ、俺本当に気になったこと言っていい？じゃあ次のおにぎり頼もうよ。あ、いいよ。結構前からさ、好きなタイプは犬顔、マッシュ、死んだ目みたいな、うん、言ってたじゃん、うん、でさ、俺めっちゃ矛盾が起こったの、ガチで。何？ミユさ、ギシってほんと死んだ目してるよねって言うじゃん。うん、え、本当に俺好きなタイプの好み合ってんじゃんって思うんだよね。違う、違うよ。じゃあ弁解して。え、なんだろう。え、俺犬みたいっていうのは正直ミウは思ってなかったとしても傍からめっちゃ言われる。まあ、犬みたいなのは犬みたいだと思うけど、うん、私が言う犬みたいなのはドーベルマンとかそっち系。いや、そんなもうガウガウ系じゃなくて確かに小動物系なんだけど、うん、なんかギシは葉っぱ好きそう。あー、もしゃもしゃね。そう、もうそうそうそう、分かった。私が好きな犬顔は、まあ、犬で言うと、ワンちゃんで言ったら、おいでおいでおいでって言ったら、笑顔でこう走り寄ってくゴリラやん。笑顔で走り寄ってくるゴリラやん。はい、やっぱこいつね、俺同じグループじゃなかったら俺のこと好きでしたね。違う、絶対確定しました。なんでゴリラいたんだもん。好きなタイプ変わったでしょ。違う、俺がゴリラやってるだけでタイプ変わったから。ワンちゃん系って言ったのに、自称ワンちゃん犬がゴリラになったら笑顔で走り寄ってくるゴリラに変更する。突っ込んだな、今。だってさ、笑顔で走り寄ってくるこっちにゴリラいたんだ。いやでもそれはマジ思うけんね、ほんとに。やべ、今の顔見てよ、カメラで。早くもう来るから。はい、行くわ、行くわ。ん、けだ、いいよ。あー、やばい、きついお腹。もう私は対応しません。せーの、スタッ。じゃあ、いっせーので、シャケ。うわー、よく鮭残してたね。いや、鮭は一番目に頼んで違った時に、そう、そう、使えなくなるじゃん。ここまで来たらもうそろだろうと思った。終了。
ジきつい、お腹めっちゃきつい。なんかさ、ネックブックめっちゃ見てたの。どうだった？あれ俺編集してないじゃん、いや俺あの時ウィナーズで行けなかった、で、何の企画撮ってるかも俺知らなかったよ、正直、で、見るじゃん。とんでもねえおっぱいで、お前めちゃくちゃ暴れてたぞおっぱい。あれめっちゃバズってんだよね、 TikTok で。いやあれめっちゃバズってる、再生回数もえぐい、やばいよね、嬉しかったもん、ルナとの2人の企画であんな伸びて。結構ゴリ押しだったけどね。あれ実は1回目取れなかったんだよ、おっぱいを間違えて買っちゃってて。ん？おっぱいを間違えて買っちゃったんだよ。あ、やっぱあれ本物のおっぱいだった。危ない危ない、設定ミスするとこだった。どういうこと？ちなみに。まあまあまあ、うちおっぱい結構日によって変えれるんだけど、その一番最初にそのルックブックを撮ろうってなった時に注文してた別のおっぱいがちょっと違うおっぱい頼んじゃってて、使えなかったんですよ。ああ、そうなんだ。だから、あれ2回目の撮影のやつだったんだけど、あの2回目の時は、やっと念願のおっぱいが届いたと。嬉しくて嬉しくて、飛び跳ねた結果が上がりました。あれはマジあれおもろかったね。 TikTok やばいよなあれ、バズり。僕らはてかね、これ見た時に TikTok で流れてきて、うわ俺もいたらもっといいの撮れたなって思っちゃった。俺もいたかったって思った。あれ確かにね、俺もやりたいもんあれ。あの企画なんだけど、バイユンさんのさ、筋肉マッチョと巨乳のルックブックのやつをもうめっちゃ参考にさせてもらって撮ったやつだったんですよね、だからサムネとかもちょっと参考にしちゃいました。あ、そうなんだ。はい、てかバイユンさんとやりたい。いやね、合同で。てか筋肉スーツ着なくても筋肉が欲しい。あ、そもそもね。うん、一昨日3日前か、バンビ君に、ジム行こうって LINE 来て、本当にごめんなさい。一緒に行かないのジム？いや、行きたかったけど、ちょうど俺が予定合わなくて。あ、そうなんだ。そうだ、今度ねジム行くんだ一緒に。で、バンビ君とムキムキ計画。雰囲気似てるよね2人。言われるから。なんか似てる、めっちゃ。だからバンビ君と一緒に俺はマッチョになる。そしたらもうどっちがどっちか分かんなくなっちゃうね。うん、で俺も声変えるから、ユンちゃんみたいな言ってた。バンビ君の真似したいな。じゃあやってみてよ。ういはい、完食。はがはがナイス。はい、ということで私たちは5回目でウーバーイーツを揃えることができました。ね、なんか今日久しぶりにうちら会ったからさ、久しぶりにこんなに会話したね。いや、そうだよね、楽しかったね。なんか最近会ってない感じするもん。多分なんか多分3人とか2人だけで会うことが少なくなってる最近は、コラボしたりとか出演したりとかイベントにっていうのが多くなってるから、なんかありがたい忙しさだなってめっちゃ思う。いや、わかる。まあまた有観客でイベントができるように私たちも頑張るので、皆さんチャンネル登録とインスタグラムのフォローお願いします。お願いします。いや、マジおっかやろやん。マジやろう。ということで、このチャンネルがいいと思ったらチャンネル登録、グッドボタン、コメントお待ちしております。次回の動画もお楽しみに。バイバイ。